汚れてますね。そうですね。風を吸い込むんで、やっぱり埃とかが抜きますね。上ですね。まだ上。OK です。天気の急変や犬が。鉄道の運行情報や停電情報、身の回りの今知りたい情報がまとめてわかります。日テレ気象防災サイト。今上です。
AI が先行するアメリカ企業の AI に匹敵する性能を持つと伝えられ、アメリカの AI 関連株が値を下げるなど動揺が広がっていました。また、ホワイトハウスのデビッド報道官は28日、NSC 国家安全保障会議がディープシークの生成 AI がアメリカの安全保障に与える影響について調査していると述べていて、アメリカ政府も警戒を強めています。この後もニュースを続けます。インド北部で29日、ヒンズー教の行事の最中に群衆が倒れる事故があり、少なくとも17人が死亡しました。レンガを使っていいですか。はい。西日本の車両は2027年以降などに運行を終了するという